ちょいかす。
はい、そういうわけでロケットストーブ燃えましたね、ちゃんとね。あえてこのトーチあるんだけどね、これは使わず、最初一回消えちゃったけども、ペーパータオル、使い古しのペーパータオルあったので、それで容易につくかどうかっていうのを試したかったんでね、一回消えちゃったけど、まあちょっと火の落とし方がまずかったのかな。でまあこのように下に吸気口をね作って、ここが投入口で、もうこのように火が燃え出したらここは閉じた方が、閉じると火が出るね。閉じると一番下から空気が入って、酸素が供給されるんで、燃焼効率が上がる。ここを開けちゃうと要は流速が落ちるんだよね。口径が大きいからね。でもやっぱりこっち上昇気流が発生してるから、一応空気が入ってくから、こっちへは炎が上がってこないで、ここから足していけば、足して蓋をすればまた勢いが増すという形で、今ねさっき車の温度計見たら26度ぐらい気温があるんでね、今はちょっとね正直暑いんだけど、まあこれ冬だったら当然ここも温まってくるし、ただバイクでちょっと持ち歩くのはねしょうがないんだけど、まあ今考えてるのはオフロードバイク乗る密林に持ってって、そこでねまあ暖を取る、これから冬場暖を取りつつね、焚き火があるってのもいいもんでね、焚き火をしながら湯を沸かしてお茶飲んだりとかそこで活躍したらなぁと思ってるんだけどね。よいしょ。畑で使ってる使い古しのボールなんだけど、これちょっと湯を沸かしてみようかね。薪もね、薪としての木はなかったんでね、ちょっとねなんかの時に
ょっと DIY するのに使えるかなと思って取っておいた木がね 2,3 本あったんで、今それを細かく20センチぐらいに切って、それを縦割りにしてね、このぐらいの薪を作ったんですね。でもあれだよね、これソロキャンだったらいいよね。これを持ち運びしやすいように、ね、足を取り外しできるような風に作りゃいいんだな。サイズ的にはいいよね、これね。薪ストーブとして。実際は暑いんでね、私はこれを飲みながらちょっとやりたいと思いますけども、いただきます。ああ、うまいね。まあでも木が燃えてっからいぶいね、煙が。気になるからついつい見ちゃうけど、煙はどんどん入ってってるもんね。湧いてきたね。湧いてきましたよ。15分経過。まあ10分ぐらいで沸騰するかな、これね。いいもんだね。やっぱり薪を燃やして焚き火っていうのはね。下を開けると弱くなるね。でここを閉じるとさらに弱くなるね。
ちょっとここちょっと改良必要だな。ちょっと緩すぎたな。閉まっちゃうのこれまずったね。なんとかしないといけないね。これでスキレットでまだこれ鉄板料理なんかもいいもんだよね。ちょうどいいんじゃないこれね。調理するとついつい見ちゃうね。まあまたキャンプ場行ったらね、この薪を割って作るっていうのもまたそれも楽しい時間なんでしょうからね。こういう器具に合わせたサイズに薪を割って、焚き火台でねぶっとい薪をそのままぶっ込んでボンボン燃やすのもいいかもしれない。これはこれでね、薪を作る時間っていうのも楽しめるのかなって、ね、まだデビューもしてない私が語ってんじゃないよって話なんだけど、楽しみだな。ちょっとだいたい1本飲んでる間ぐらいにお湯が沸くと、さすがにこの日だとメスティンで飯したくなって強いのかな。このぐらいだったら大丈夫そうだよね。あと安全だよねこれね。焚き火そのままにしといても、使い終わってもわざわざ消さないでこのまま放置しといて燃え尽きるのを待っても、下を閉めちゃえばもう火の粉は飛ばないだろうしね。テントのすぐ脇で焚き火をするのも結構安全じゃないかなと。なかなかボコボコグツグツ沸騰しないね。薪がいかない。薪を多めに入れてやれば勢いつけば。
当然吹けばブーストするね。こんなんですね。はい、そういうわけで手作りロケットストーブ、自分はプラズマカッターとかね、他の工作もしたくて買って持ってたんでね、その点ちょっと容易にくり抜いたりはできたんだけど、でも結構 YouTube 載ってるのはサンダーと、あと溶接機があればね、サンダーと溶接機で切って作ってる人もいるんでね、溶接機そうそう持ってないのかもしれないけど、今はねアーク溶接も2万円くらいから買えるんじゃないかな。海外通販だと2万円しないで買えるようなのもあるんでね、こういうのが好きな人はそういう機材もこれを作る機会に買ってみるのもね、いいかもしれないですよね。でなんか高校終わってからすぐ3万円、当時3万円のアーク溶接買ってもう30年以上使ってるからね、もう完全に元取ってるね。そのぐらい壊れねえし、安いもんだから、ちょっと薪と燃え具合によってここ開けた方がいい場合もあるんだな。薪がいっぱい入ってると下だけでちょっと空気足んないみたいなね。そうするとすごい勢いだ。ボンボンボン。これ閉めちゃうと落ちちゃうからね。この勢いだともう完全に沸騰するね。はい、そういうわけでって締めようと思いながら喋っちゃいましたけども、ロケットストーブ作ってみました。いつかキャンプで使ってみたいと思います。お疲れ様でした。またよろしく。はい、またよろしく。